제이코리안의여러분神奈川県인공調和センター입니다今日は今里に来ています。大阪で、まあ、コリアタウンというか朝鮮部落というかそういう言うならやっぱ鶴橋なんですけども、どちらかというと今里の方がですね、ディープコリアタウンですね。でここで何をしに来たかっていうとですね、なんかね、なんかこう物議をね醸すようなコンテンツをやってるとですね、なんかねこう在日認定というものが湧いてくるんですよね。で僕もなんかね在日認定されてるので、まあここは一つ、朝鮮部落でも歩いてみようかということなんですけども、まあ別に歩くっていうよりはね、まあ目的はただ一つで、あの犬鍋です。犬鍋ポシンタンを食べに行こうかと思います。でね、ここだとね某有名なその食堂があるんですけども、そこにね電話してみたんですね。そしたらですね、まず驚いたのがですね、日本語は通じないと。それでもまあなんとか分かったのがですね、今あのポシンタンはやってなくてですね、今日来てもねそのなんか鶏鍋しか出せないっていうんですね。ということで、別の店に行こうかなと思います。でまあ、鳥取ループは在日かどうかなんですけど、まあ、在日ではないと思います。親戚とかね辿ればね一人ぐらい確かねいたと思うんだけど、なんか元パクさんが一人いましたね確か親戚に。だけどあれですよ、直系じゃないですよ。と言ってもなんかあの僕在日についておかしいと思うのがね、なんか3世とかね、でさらにすごいのになると4世って言ってる人がいるんですよね。だけど自分のね4世代前の人間がですよ、どこで生まれたのかなんかでね、はっきりして分かんないですから、ほとんどの人は多分ね、ひいじいさんとかひいひいじいさんになると、さすがにどこで生まれたかなんて知らないでしょう。だから案外ね、戸籍見てみたら、実は朝鮮半島出身とかいうのがね、結構あるんじゃないかと思うんですよ。だから、さすがにね、在日4世っていうのはさすがにね、おかしいんじゃない。それはもう日本人だろうって4世までなったら。まあね、4世代もね、辿って調べるのめんどくさいからね。だから知らない人も多いし、まあたまたま知ってるだけだろうとかね、そういう世界になってしまうんでね、そのくらいになると。あとこれもおかしなことがあったんですけど、なんかその、朝鮮学校のね、無償化の除外問題についてね裁判あったんで、それ取材してたらね、なんかそういう説明会の会場から追い出されたことがあってね、まあ、鳥取ループだろっていうことで、でも僕鳥取ループだろって言ったから在日関係ないんですよ僕は。別に在日とか関係ないのになんか追い出されてしまって、でそのどういう言いがかりかっていうとね、なんかこう僕に対してね、あのマジョリティのねおごり高ぶりを感じるとか言うんですよ。でそれで、あそうですかって言って、じゃあ僕はマジョリティに見えますかって言ったらね、ハッとような したような顔をしてね、たまりこくってましたね。だいたいそのマジョリティとかマイノリティとかね、お前そんな初対面の人間のね戸籍でも暴いて調べたんかお前はって言ってね、言いたくなるんでね。なんかそのマジョリティマイノリティっていうね、その決め方っておかしいんですよ。やっぱ人間って一人一人違うもんだからね、人間ってみんなマイノリティだと思いますよ僕は。それぞれ違うわけだから、それ違いをあげつらっていけばみんな一人一人違うんだから。だけどそのあの人らっていうか、あのまあそういうね、まあ要は解放同盟審判の在日の人たち その考え方としておかしいのが、その自分たちがそのなんか国籍とかね、まあ民族とかね、そのまあその出自でその部落出身、まあそれも相当怪しいけど、そういう部分を挙げつらって違いがあるからマイノリティっていうね、そういう思考なんですよ。うん、だからあの人らにとってどうでもいい違いっていうのは、そのマイノリティとかね、マジョリティとか判断する基準にならないです。LGBT なんかもそうですけども、その、まあ、その、そういうね、マイノリティ、マジョリティっていうね、議論にはね、そういうインチキなところがあるんですね。なんかその人権屋さんというものがね、いかにおかしいことを言ってるかっていうのを、まあこういう視点で見ると、よく分かってくるんじゃないかと思います。まあということで、僕になんかイチャモンつけてきたあの時の在日のお兄さんはですね、その、もうその解放同盟のね、なんか人権屋さんのそういう、歪んだ思想から逃れてですね、洗脳から解かれて、
くださいと、そう申し上げておきます。もう本当洗脳から解かれるべきですね。もう在日だからどうとかじゃなくて、やっぱそういう人権やの歪んだ思想に洗脳されると、やっぱそのみんなおかしくなってしまうんですよ。だけどあれですね、うん、まあでも最近のそのなんていうかね、朝鮮半島情勢について言わせると、もうついにあのまあなんか日本がね経済制裁に乗り出したみたいなことを言われてるんですけどね、まあそれでこの在日の方々も影響を受けるんじゃないかというふうに、心配されてるけど、多分ね僕今回ねそんな影響ないんじゃないかなっていう。前回のね、例えばあのなんだっけ、イーミョンバクのあの立島上陸の時なんか、あれはねやっぱ日本が対抗しなかったから、こうやってねこうなんというかね国粋主義的な人の吐け口がやっぱ在日のねあの大久保とかに向かったんだと思うんですよ。ただ今回はね日本がまああれで対抗措置と言えるかどうかわからないけど、とにかくまあ何かしらアクションをしているので、まあだからそういうねこういう、まあ、弱い人を吐け口にするようなそういうことを正当化する理由っていうのがある意味ないので、だから今回の問題でそんなね在日に対する悪感情が爆発するなんていうことは多分僕はないと思いますよ。でここらしいんですけどね、ちょっと行ってみます。いや衝撃なことが判明してですね、なんかね保身隊はやってないそうなんですよ、 2,3 年前から。でなんでかっていうとね、まあ結局その動物愛護の関係で抗議してくるやつがいると、まあ別に無視してもいいんだけど、もうめんどくさいからやってないと。本当ねどうしようもないですね、あの愛護は。どうやね、この海鮮ちゃんぽんは食べます。これはこれでうまそうですね。食べてきました。まあもう相変わらずのもう今里って感じですよね。なんか僕以外はなんかみんな中国語か朝鮮語を話してたしね。でこのおっちゃんもねなんか、朝鮮語であれこれあれか話してたと思ったら、で携帯電話が鳴ったらね、なんかコテコテの関西弁で話し出すんですよね。まあこれが大阪のすごく典型的な光景ですね。で、まあ犬鍋なんですけども、なんかもうなんかねお店の人によれば、もう大阪のねの犬鍋やってる店っていうのはね、なんかことごとく愛護団体の魔の手が伸びててですね、まあ横のつながりがあるわけじゃないんで、その状況っていうのは全部わかるわけじゃないんだけども、まあでも聞いてるところによれば、もう有名どころのところにはもう有名どころにはこううわーっとね愛護団体が来て発狂するので、もうなんか犬鍋なんて、ね、大阪ではちょっとやれないような状況になってると。残念ながらそういう状況だそうですね。だからもうちょっと前にね言っとけばよかったですね。ということで、今里から神奈川県人権啓発センターがお知らせいたしました。それではチャンネル登録よろしくお願いいたします。